いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、上田だよ。本日もよろしくお願いします。本日ご紹介するのは、2012年2月15日より、紀州農園より発売された、業界初、飲む梅干し、紀州農園の紀州梅ゼリー。こちらをご紹介したいと思います。こちら、本体価格200円となっております。いつでもどこでも手軽に梅干しをコンセプトに、梅干しの成分をぎゅっと詰め込んだ、紀州農園の紀州梅ゼリーです。いつでもどこでも老若男女問わず幅広い年齢層の方に手軽にお召し上がっていただける携帯性に優れた梅ゼリー飲料となっております。甘酸っぱくて後味好きの飲みやすい味に仕上げ、塩梅を添加することにより水分塩分を同時補給できる熱中症対策にも適したゼリー飲料とし、ゼリー飲料に仕上げました。こちら梅干し3個分のクエン酸約 1000mg 配合、梅酢から作った有機酸カルシウムを含んだ紀州産梅塩入り、冷やすと一層美味しく召し上がります。凍らかしても美味しく召し上がります。さあ、ということで高級になっております。紀州農園、失われた塩分補給、紀州産梅園、さあ紀州梅ゼリーということでこうとります。梅干し3個分のクエン酸、さあ無果汁となっております。となっております。紀州梅ゼリー、カロリーは見にくいですけど99キロカロリー、1袋 180g あたり、炭水化物は 24.3g となっております。クエン酸が 1000mg、 定量飲料水ゼリー飲料となっております。内容量は 180g、 紀州農園となっております。こうなっております。紀州産塩梅入り、では開けていきたいと思います。もうこのままいただきます。ちょっと開けてみますか。こういう感じです。結構濃厚で、もう梅ですね、完全に。いただきます、だからもう飲む梅ゼリーですよね。手軽に簡単に取れるってすごい。どっちかって言ったらあんまり酸っぱくなく甘めの梅ゼリーとなっております。イオンです。ぜひこの紀州梅ゼリー飲んでみてはいかがでしょうか。はい、この動画が面白いなって方はぜひチャンネル登録、高評価、関連動画も見てくれれば上田喜びます。では。